これ初めて使うんですけどね、風で煽られちゃって見えるのかな、ここにかけられるんで。風が強いんですよね。ちょっとテント張れるかどうか心配。あと今日は暖房器具が薪ストーブしかないというね。いや保険に石油ストーブ持ってくれよかったなと今頃思う。そうだね。あ、看板出てる。南阿蘇アグリキャンプ場。はい。2回目だね、ここね。ね、2回目だね。前回は豪雨キャンプでしたが今回は強風キャンプです。やったね。着きました、アグリキャンプ場です。今日はここをキャンプ地といたします、さっきよりはだいぶ風が収まったような気がするけど、穏やか。今のところはね。はい。じゃあよろしくお願いします。よろしくお願いしましょうかね。はい。設営しよう、どんどん。設営しようか。はい。そろそろ。はい。おっ始める？そろそろ。早く。面白い。あ、そうだ、下だったね。なんか引くか。敷きます。これでいいか。日当たり良好や。テント出しましょう。自前で BGM。はい、久しぶりのサーカスです。元気にしてたか、元気にしてたか。浮気してごめんね。ごめんね、ごめんね。ごめんね。ごめんね。君も大好きだよ。ね。はい、じゃあ持っていこう。あれを打たないといけなかったんだ。この穴通すんだっけ？どうだったっけ？そうそう。それコンコンして。こうだっけ？これはここでいいんだっけ？穴通して。これ通すんだよね。そうだよ。そうじゃなきゃどうやって引くの？はい、こんにちは、いちかスタイルです。久しぶりのサーカスで冒頭からもたついておりますが、本日はこの強風の中、初めての薪ストーブインストールをしたいと思っております。幕を傷つけないようにあるアイテムを使ってこの強風キャンプを乗り切りたいと思っております。最後までご視聴くださると嬉しいです。それでは本日もどうぞよろしくお願いいたします。はい、ということで薪ストーブを設置していきたいと思います、バストランドの薪ストーブです。はい、初めてサーカス TC にインストールしてみようと思います。はい、お願いします。はい、インストールにあたってこの煙突ガードというものを買いました。ストーブジャックとも言うそうですが、初めて使うんでね、ちょっとね、設置の仕方に戸惑うと思うんですが、温かい目で見守っててください。はい。寒いです。煙突ガード一応こんな風に止めてみたんですが、いけるかな。はい、追加で2本買っててよかったです。やはり長さが足りませんでした。これ出す感じか。こんな感じかな。今日は風が強いので、これにロープをつけたいと思います。ぶっといカラビナいいでしょこれ。どうしたの？カラビナフェチだからさ、常に持ってるの。へえ。これつける。これつけてからか、ロープくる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 回して、はい、それで抜けませんという感じです。はい、じゃあお願いします。で設置、一回抜かないとな。ちょっと待って、中に入んない。ちょっと待って。一旦外して、外に出す感じ。出るかなこ
これ出るかな。よっしゃ、出たね。OK。はい。もうちょっとこっちか。いい？なるべく、煙突が触れないけどね、風でね、どうして。じゃあやばい。ガイロープを。でいいか。やべえ、やべえ。どうかね。もうちょっと右に寄せたい感じ。煙突ね。いい感じ。どうなんでしょう。はい、というわけで設置なんとか試行錯誤しながらも終わりました。こうやってね、サーカス TC のこのファスナー部分の隙間にこの煙突ガードをまず4箇所のこれなんて言うんだ、パッチンするやつで留めてます。でここの隙間ができるので、この2点で隙間を若干埋める感じですね。これでちょっと試してみたいと思います。大丈夫かな。はい、ニューギアでございます。ハイランダーのクーラーボックススタンドです。はい、かっこいい。なんだった今の。隙間から取ろうと思って。変質者みたいな。変質者だよ。だよ。どう見ても変質者だから。改めまして、はい、いちかスタイルです。いちかスタイルでございます。いつもお世話になっております。いつもご視聴ありがとうございます。ご視聴ありがとうございます。やっと設営終わりました。2時間半近くかかりましたけども、わ今日はね、風が強くってね、いろいろ苦労しました。今からじゃあ火入れをしましょう。火入れをしてみますね。温まるかどうか。今日はね、暖房器具を薪ストーブしか持ってきてないんですよ。石油ストーブ持ってこようかどうしようかなって迷ったんですけど、今ねもう薪ストーブ一つでなんとかやってみたいなと思っておりまして、どうなることやらなんですが、天然着火剤瀬の本高原で取ってきたやつ、ね、困った時のファイヤーライター3つ取れちゃったよ。いいよいいよ、もう3ついいよ。盛大に行こう。奮発や。風の音がすごいね。今日ね、車中泊にしようと思ってるんですよ。車中泊だ。それがいいかもしれない。こういう時はね、車の中が安心安全。ダメ、この音はね、寝れない。寝れない、今日は寝れない。朝マイナス2度ぐらいになる予報が出てて、
今までのキャンプで一番寒いんじゃないかな。そっか。無事火がついたね。ついたね。あとはこれで温まるかどうかですけど、薪足すよね。足す。じゃあ広葉樹入れます。はい。今日はね全部30センチの薪を持ってきてるんで、スムーズに入る。素敵。一回閉じます。はい。ただいまの温度。16度ですね。湿度 28%、カラカラです。ちょっと気をつけないとね。そうだね。風がある分ねすごく寒く感じる。そうだね。煙見えないね。風で煽られちゃって見えないのかな。じゃあ今日はフラットバーナーを使って、まずはレバニラ炒め、やっていこうかなと思ってます。これ普通 OD 缶なんですけど、CB 缶も使えるアダプターをつけてまして、で CB 缶を使います。こういうアダプター、これネジでね取り外しできるようになってて、で CB 缶をつけて、はいつけました。 OD 缶かけるやつね。純正の純正ついてるやつここにかけられるんで、これみんな長いやつを買ってるよね。かけやすくね。ね、ここにさなんか線がなんか絡んでるんだけど大丈夫？下側から干したのじゃん。そっか、ちょっと待って。そうだね。でかければいいんだね。かけました。無事に。はい、ぶら下がってる。使えると思います。火つくかな。つけてみるか。はい、つきました。見えないよね。見えないよね。でも熱いね。ついてます。火が消えちゃう。マジで？一回閉じるね。だよね。風でまだタフマルの方がいけるような。そうなんだよな。はい、つきました。無事に。ありがとう。こんな感じで。焼けてきた。おお、いいね。出来上がったよ。おい、食べましょう。本日の乾杯ビール、夜な夜なエール。初めて飲むねこれ。クラフトビールペールエールです。では薪ストーブキャンプに乾杯。うめえ。すごい。何このフレーバー。フレーバーがすごい。フレーバーがうんま。いやめちゃめちゃうまい。これね、冷やしすぎない方が美味しいって。そう割とおキンキンや。鼻から抜ける香り。いやめちゃめちゃうまいんだけどこれねなんていうかな、フルーツっぽい香りが鼻に抜ける。うまこれうまいね。たまに飲みたい。これ飲みたいね。次あれ行きたい。水曜日のカンパネラ。水曜日のカンパネラね。水曜日の猫。あれもうちにあるからさ、今度飲んでみようよ。飲もう。いただきます。いただきます。念願のレバニラ炒めね。うまっ。やばい。いや薪ストーブいいね。いいね。今18度上がったね。やっと幕をね、ほぼほぼ閉めた状態で。そうだね。ちょっと開けてるけど、閉じたらすごいあったかいね。レバー美味しい。レバー美味しい。今日ね来る途中スーパーに寄って買い出し行ったんだけど、2人ともこのレバーに目が留まってね、2人ともレバニラにしたいって言って、意見が一致しましたね。前回来た時はね雨でね全然山が見えなかったんだけど、今日は本当綺麗に見える。これが麻生5枠？いや
あっちがあそこあっちがこそ僕、うんあれがそうそうそうあれだ。顔の部分うんうんうん。でこぼこなってる、綺麗じゃない。美しい。じゃあ向こう側向いてもよかったってことじゃん。なんかどっち向いてもさこ景色がいいからここいいよね。こいいね。薪いっぱい持ってきてよかったね。メタボールスタジオ。何これ、超 SF じゃん。月を落とす。わあヘリ落ちちゃう。いやーうちもやべえ。リンクしてる、こことリンクしてる YouTube と。撮れないよねあれね。こんな感じだったよね。そうだね、沸かしてみようか。そしてまたまた本日のニューギアです。スープルームの卓上の3段ラックになります。初めて使います。後でね、熱燗やるから。ああいいね。そのサイドセットをね、沸かします。絶対ちょうどいいと思う。そうだね。薪を入れているこのバックキャンプを始めて最初に買ったギアなんですけど、今までね活躍の場がなくて、薪ストーブを使うとね大量の薪を使うので薪入れにしました。札幌クラシック。乾杯。はい、乾杯。うまいね。うまい。でもやっぱ夜なエール飲んじゃったら、あれうまいな。私あれ一番好きかも。そうだね。ビールとはまた違う。そうそうそう、シャンパンに近いかな。いやー薪スト快適やな。快適。よかったね。買ってよかった。いや周りめっちゃ高い。あったかいよね。私だって少し離れてるけどすごく暖かくてさ。でさ、石油ストーブつけてる時ってさ、上の方がすんごい熱くなるじゃん。温度差がすごいあるけど、これね上全然熱くないんやけど、てかまんべんなくあったかって感じ。それを感じる。ね、これはなんか素晴らしい。石油ストーブの時に顔だけ熱くて、足元寒いっていうのがね、ちょっと扇風機とかをね回してもあんまり効果がなくて、これはいい点だと思います。よかった。一つデメリットを言うと、薪をものすごい使う。ね、薪の消費がすごいね。コストの面で言うと石油ストーブよりは、デメリットかなとは思います。そうだね。でもそういうメリット面もあるんでね。あとこうやってねお湯沸かしたりとか、こっちのサイドネットで別のものを用意してて、これと入れ替えるっていうのもできるしね。そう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 。その点はこのバストランドの薪ストーブのメリットだと思います。今日ねいつもより乾燥してるよね。お湯をねちょっとこう沸かして加湿しているんだけども、直に置くとね沸騰しちゃうから、このサイドネットっていうのをね使ってね。そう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 。いい具合にお湯が温まってる。実はねこれねやりたいって思ってたの。ね、ちょうどいい、沸騰せずにちょうどよく温まってるって感じ。薪燃やしてるのに煙くならないっていうのが全然煙くないね。そういいね。いい。これも焚き火台代わりに
毎回使ってもいいぐらいだね。使いたい。うん。外でもね。ね、そうだね。うん。あとはモニグロにインストールしたりとかしたいね。いつかね。やってみようか。やってみようよ。ね、これでなんとかできるっていうのが分かったし、うん。まあ強風でも、ね、まあなんとかなってるかなって。ね、この悪条件でも。そうだね。今のところ大丈夫。膜にね干渉せず、ファスナーもね全然熱くないでしょ。気をつけてね。これの構造がやはりこの熱が伝わらないようになってるんだろうね。あ、なるほどね。ちょっと複雑な構造になってるんだけどさ、伝わる前に冷めるって感じ。冷めるって感じなんだろうね。なるほどね。周りがね。買ってよかった。買ってよかった。あったかい。中あったかい。やばいや。やばいわ。あったかい。ありがたミスト最高やん。ありがたみ。ありがたみ。はい。牛ランプ。あ、そうだ。ランプだ。お尻だね。本日のメインイベントになります。はい。お願いします。はい、着きました。はい。黒瀬です。久々に黒瀬。ね。うち大好きだからね。大好きな黒瀬くん。乗せちゃうよ。はい。絶対うまいよね。絶対うまいやつやんこれ。もっとください。最高。あ、絶対うまい。ネギ焼いたやつうまいよね。ね、美味しいよね。ね。じゃあお肉を。はい。たまらんね。切りますね。はい。よし。いい具合です。じゃーん。うわ。お、いい感じだよ。いいね。早くお口の中に入れて咀嚼したいな。わかったわかった。ではまずはわさび。やっぱわびさびよね。そうですよ。とにかくな。わびさびがないと。いただきます。いただきます。わさびをつけて。どうかな。やばい。わさび。わびさびや。美味しいよ。わさびいいね。かける？入れて。ドバっていっちゃっていいよ。バっていっていい？バーって。豪快。ね、ごま油買ってくればよかった。ああ、そうだね。ごま油美味しいだろうね。あ、いいね。醤油かけたら。でしょ？うまい。絶対うまい。めちゃめちゃ飲めるやつだ。もやしだけで。ね。いや最高。お肉食べなよ。冷めちゃうよ。一緒食べようよ。そしてハイタッチしようよ。はい、どうぞ食べよう。野菜と一緒にね、食べたかったんだ。そうだね。いただきます。ネギ。周りにお肉置いとくわ。あ、いいね。いただきます。はい、どうぞどうぞ。これぞキャンプ飯。ね。榎木選手も来ました。いいね。ほら。あ、トンブラのワインじゃないか。これうまいよね。ワインが入ったやつ。食べよう。かけて。ありがとう。やばいやつ。あ、うめ。タレうま。トムラのワインおすすめ。うまいよね。どのくらいなのかな。熱くないですか？大丈夫。
お、すごいいい感じだよ。いい感じだね。熱くない？熱くない。大丈夫。乾杯しようよ。乾杯しましょうか。うん。乾杯。飲んでみよう。うん。おお、うま。あ、いいじゃん。いいじゃん。飲みやすい。うん。うまっ。ちょっと待ってね。頬張りすぎちゃった。ちょっと待ってね。はい。お待ちしております。はい。はい。うん。やばいでしょ。やっぱ。ゆ生きてる。ゆっくり飲もうね。まあ。うまいよね。たまらん。止まんないよね。私も飲みたい。飲み干しちゃったんだ。おかわり。てじゃくんさん。もうちょっと温めようかね。もうちょっと温めたいです。いけるけ。たまらんな、これは。最高。最高だね。というわけでね、今回薪ストーブを初めて使ってみましたが、はい、めちゃくちゃ快適でした。はい。あったかいです。あったかい。今のところ問題なく使えてるのでね。コロナストーブとはね、全く違くって、暖かさの広がり具合と、温まりすぎて顔が熱いとか、そういうのがない。あ、でね、ダンパーというやつで、火加減のね強弱ができるので、これで調整できるね、割とね。コロナストーブではね全く効かないのが可能になったというところはありますよね。そう、まんべんなくあったかいって感じ。で下の方からあったかいので、顔だけがほてってるとかいうのは全くないです。本当に快適で買ってよかったです。買ってよかった。おすすめします。はい。それではね。これからもお風呂行っちゃって、そうだね、お風呂行ってひょっとこになる前にお風呂行って車にこもりたいと思います。おねんねしたいと思います。おやすみなさい。おしっこしたい。おしっこ行こうね。お願いします。ありがとう。はい、温まりましょう。温まる。どうなんだろうね。どう？懐かしいね。懐かしい、これね。これなんか一発で取れないときああ、うまいうまい、上手。美味しい。後でこれ
コーヒーに入れたい。入れよう、どこに。うん。なんかのマークみたいだ。めちゃくちゃうめえ。ああ、化粧めんどくさいな。すっぴんでいいんだよ。すっぴんだとさ、なんか顔がひょっとこみたいなんだもん。すっぴんだとひょっとこになっちゃうもんね。そう。変身するよね。We could walk this autumn town, find a place to be alone, looking into your eyes, feeling butterflies. We could dance under the stars, fall into each other's arms. Nowhere else we need to be, just you and me. We can lose this love, just hold on to what we know we have. Hold on to moments that we've shared. Hold on if all we have is just each other. Everything will be fine. Just hold on. Into day. Now I was thinking you should stay. Memories for our house to hold will carry through. It's gray and old, so hold on to what we know we had. Hold on to moments that we've shared. Hold on if all we have is just each other. Everything will be fine. Just hold on. Just hold on.今撤収が終わりました。はい、昨日から薪ストーブを初インストールでしたね。だったんだけど、なんとかね中に入れることもできたし、いいよ大丈夫大丈夫。気にしないで。すいません。気にしないでください。神経質なもんでね。初めてのインストール、薪ストーブおこもりテントで。おこもりテント。おこもり。あれ。あれ。おこもりキャンプやったんですけども、
快適でした。外は寒かったんですけどね、薪ストーブのおかげで暖かく過ごせました。あんなに快適だとはちょっと驚きましたね。なんか心地よい暖かさだったね。そう。ということで、初めての薪ストーブインストールキャンプ、大成功ということで、今回その薪ストーブ煙突を通すための煙突ガード、煙突ガード、皆さん筒状のものをね使われているのよく見るんですけれども、はめるやつね。はい、私たち今回キャンプ初めての薪ストーブだったけど強風だったんですよ。だけどやっぱりその平たいね、こうちょっと幅の広めの煙突ガードだったので、膜に全く触れることもなく、結構ねはためいてたんですよ、膜が。だけど触れることもなく安全にキャンプができたので大丈夫でした。はい、テントも無事でしたし、なのでおすすめでございます。ぜひぜひ参考にしてみてください。はい、それでは、キャンプ動画、車中泊動画たくさん上げてますので、遡って見ていただけるとありがたいです。よかったら高評価、コメントもいただけたら嬉しいです。はい、チャンネル登録もお願いいたします。それでは次の動画でお会いしましょう。いちかスタイルでした。ペコリーつってななんつってなつってなじゃあバイバイ。バイバイ。普通の夫婦に戻ります。今までは何の夫婦だったんだろう。どんな夫婦だったのかな。バイバイ。バイバイ。